どうもインテリ系大学生っぽい髪投げやつのやつです。どうも変態です。はい、ということでやってきましたウェファーチャンピオンズリーグ全試合やってみたーやーということで、これテイク2なんですよ、ね、テイク2だね。次の試合であった、バイエルン対ベシュキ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 ュの試合がですね、ちょっとやったんですけど、クリップ取れてなくて結果はもう 3-1 で、バイエルンが勝ちました。そう、まあ、僕は使ったんですけどバイエルン、久々にやったから強くて、負けちゃったんですけど、まあ、でもさすがに戦力差が、ね、あったよね。前無理だったね、ベチッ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 チの方が強かった、やっぱ、弱かったやっぱり。ということで、もう次の次の早く次試合してと。そうそう、次がいいんですよ、めっちゃね。ということで、今日は、はい、どこだい、どこですか。バルセロナ対チェルシー。バルセロナ対チェルシーだーということでやっていきましょう、はい。バルセロナが僕、チェルシーが僕。いやこれでね、僕 の、 あの予想、優勝予想がバルセロナなんで、あここはね勝っていきたいと思います。そう、俺優勝すると思ってるんですけどね。俺パリだったんだけどね、うん、ファーストレグレアルに負けてんだよもう外れそう。え、ツートップなの。そうだよ、今俺全然今知らないんだよね。センターバックに68のやつとかいるじゃん。俺普通にもうここはあのメンバー気にせずやっていきますよ。俺ただただ勝ちに行くから。俺もちょっとねチェルシー結構好きなチームだから考えたいメンバーを。いやさすがに無理か。あれ待って、モラタいないのあ、いるいるいる、モラタが大好き、ね、なんかアップデートでおかしなってんのかな。そうおかしなってない、フォーメーションも一緒で。だって意味わかんねえもん、フォーメーション嫌いだわ俺。弱えやつが超入ってる、なんでだ。ツートップじゃないんだやっぱり。え、本当にこのフォーメーション？あでバルセロナは今それだよ。マジで？ツートップだよ。もう分かんねえわ誰出していいか。アルバロモラタとアザールなんだよ ね。おめえあいつ入ってねえよってコメント欄で言われるんでしょうけどね。まあそこら辺は関係なく言っていきたいと思います。勝ちに行きますからね。カンテいないの？手頃カンテは。お手頃、お手頃カンテがね欲しいんですけどね、俺大好きなんですけど。カンテがだ、カンテいない、いないの、あれ完璧だわ今の。俺これでいける、やっていきましょう、キックオフレッツゴー。さあ皆さんもどっちが勝つか予想してみてください。まあほぼほぼ僕が勝つんでしょうか、ないんでしょうかと言われてますが、いやそんなことは関係ない、やってくだけ。 Yeah, yeah. Here we go。 あれ今日はあの実況の方は皆さんこんばんは、ね、ですか。あ、もう今日お兄ちゃんやってくれてる。あ、今日はいいですね。バルセロナ対チェルシー、今日シフト制がスタジアムよりお届けしてまいります。シフト休みなんで。シフトなんだ。実況はジョンカビラ。うわこれめっちゃいいチェアやね実際。いやまたボールが見にくいやつやめて、帰るの忘れてた。ゲームはすでに始まっております。バルセロナ対チェルシー、やっぱりねパス回していきたいですね。エキシビションマッチをお届けしてまいります。ゲームの序盤どう動いてくるんでしょうか。もう結構久々だな、ウィル。パスで繋いで攻め込んでいきます。あれモデルオフ出てましたが、うわオフサイドになりましたけども、最後のダイレクトパス、アイディア良かったでしょうね。増えたからエデン・アザールアザールがいい選手なんだよね。プレスからボールがこぼれる、いいですね。あ、ミスった、はい、ミスった、ミスった。サイドのスペースへ走らせる、いいよ。ここプレス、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 お、やばい、はい、おいサイドの攻撃弱いからね、バルサ。ウスマヌ・デンベレ、あ背が低いからちょっとね、パス回しが上手すぎるんで、チャンス抜けだ。それがね、さあ、ルイス・スワレス、コース入った、まあこういうことかな。おお、なんでこんな吹かした今、すごい吹かした押しすぎた遅れたのか、危ないシーンでした。それとはなんかもう今さ、まあ、画面上には伝わりにくいんですけど、寒いやん、超寒いよ、手めっちゃかじかんでるわ、緩いボール、すっごい寒いこの部屋。クルトは大きく前線へ。バルセロナ強いよね今年ね。やっぱりね、
何やろ、ネイマールがいなくなったからね、メッシが生き生きしてるわ。あっていうか、そうそうそう、なんていうのかな、あんまり気を使ってなさが出てるんでね、うん、やっぱ優しいからね、メッシ。メッシって、ましたね、何してんの、サギュー。メッシやっぱり優しい人ですからね。来た来た来た、ウィリアン、エリさん、キュー、ナイスパスドンチューパスしたの、ドンチューパス出た、ドンチューパスした、カーボーさんの名言。ダビドルイス、このボール落ち着きません。え、どこにパスしてんの、このボールは繋がりません、ね、お前ドンチューパスしてんのやめな、サイドのスペースを使います。ルイス・スワレスからジョルディ・アルバ、無理か、なんか意外と使いにくいな。俺やっぱり前面ユベントスだからな。バルセロナがこのファーストハーフ中盤まで決定的なチャンスはないものの、相手よりポゼッションは上回っています。まあ、いや違うだろう、でもいいかもしれませんね、しね、やはり決定的なシーンを作れないということはフィニッシュまでのビルドアップが動き悪い影響、ね、もう手がかじかんでも意識した方がいいでしょうね。全然思ったように動かないと。ジョルディアルバ、柔らかいボール、スルーとかある、アホやろ、おえ。大きく縦へ、アスピリクエタ、いやスピリクエタからアザール、思った通りにできんねー、うえうえうえ、やばい、これ負けあるぞ、これいいよ、今日いいよ、幸先いいよ、やっぱチルシーいいチームですよ。じゃあ普通に多分俺が弱いんだよな、これバルセロナあんまり合ってないじゃん。いややばいな、モラタに渡る、モラタ、モラタ、危ねー、モラってない、モラタ全然モラってない、やっぱもうレアルから加入してきてね、モラタここは決めておきたかったところでしたね、活躍してますから今。さあモラタからアザール、お、すぐ、あーやばい、裏取れた、中だけ、中だけ、はい、サンキュー。チェルシーとしてはそろそろこれだけ奪えてるってことはミドルサードではほとんど仕事をさせてないですね。やばい中央へ、やばい、やばい、あぶねー、終わり前半早っ、な俺結構いいんじゃない、やべえぞこれ、怒られるぞバルサファンに何もできてないから、ね、やべえ、そろそろね、ジルーを入れたい、前半で相手の攻撃パターンはある程度分かったはずなので、ジルーはもうなんかアーセナルのイメージしかないわ、敵を作っていくかでしょうね、加入したんですよこの冬、前半終え0対0、後半へと折り返します、入れたいんだよね、本当に移籍激しいよね、激しい激しい、どんだけ裏切んねん、0対0で折り返しです。あ、ちょっと個人技すぎですね、個人技すぎ、個人技すぎ、個人技すぎさ、サブで個人技すぎるんだよね、それは。いや、こんなところでバルサがね、負けたらダメですよ、はい、何してんねん、ジョルディアルバからのパス、え、今日意味わからんパス多すぎよ、俺やばい、モーゼスからアザール、すいません、バルサファンの皆さん、ピッケ、あんまり今日上手くないです、いいディフェンスですよね、あんまりっていうか超上手くない、何しよう、しっかり読めてますからね、やばいなぁ、いけるんちゃう、いけるんちゃう、ノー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 、やりけい、一旦キーパーに戻します、キーパーから前線へ、いやお、全然うまいことないなぁ、ウィリアム、できないできない、ナイス、いいエースター、この時間なんかまずい気がして、エメルソン、おぉ、ね、取ってくるね、ダビドルイス、守備がいいのかな、なんかパスしにくいな、なんかツートップだからかな、スルーパスを出す、こんなビッグマッチなのに塩試合ってなんか申し訳なくない、今でも申し訳ないね、だいぶ塩すぎだよ、さあ繋がるか、収まったフリーだ、いいよセルジロベルト、あシュート、おお、惜しい、スアレスさん誰かに噛みついて、コウチーニョ、コウチーニョはいるんだよね、バルセロナ、オッケー、再びコーナーキック、リバプール、マイバー、バルセロナは2本目のコーナー、チェルシーまだありません、おお、おはい、はい、それはもうイージー、ここはキーパー処理しました、やばいな、これ 0-0 で終わるな、それはね、一番やっちゃけ、やばいぞ、この試合0-0はちょっと悲しすぎるから、まああるかもしれないけどね、普通に
ありえる、ありえるっちゃありえる。これは繋がりません。アザール。ちょっとね、ありえるのはありえるけどつまんないな。裏へのスルーパス。これは繋がりません。コーチーニュからのスルーパスを発行しました。やばいな。よしよしよし。今日もう久々俺強豪使えるからすげえ息巻いてたのよ。あーもう全然違う。このスルーパスは通りません。ほらもう意味わかんねえもん。パス緩いボール、意味わかんねえもん。ジェラール・ピケ、なんだコーチーニョ、はい、ナイスハット。さあバルセロナボールです。ふぅ、いやここ通らないんだよな、なんか今日。はい、やばいぞ、0-0で終わっちゃうよ。あんま見せ場もないって、やばいよ。すまんねー、この試合まずいよ。何も面白くない。ここですね、ここで収まればっていうところですけどもね。低評価、チャンネル解除お願いします。マジでこれ、もんないか。本当この試合。裏へ届くか。はい、バカよこ。惜しい攻撃でしたけどもね。ラキティ、えーしょー、嘘決めるね。あぶねー、チャンネル解除されるとこだった。ここへ来て試合が動きます。いや待って、俺のひどさでしょ。やった、決まりましたね。いや待って、すごくない今シュート。うおい、さすがラキティッチだね。ナイスゴー。ちょっとここからの映像を見ましょう。いや、パスを受けるタイミングが絶妙でしたよね。いや、うまっ、うえい、いいね、うまうまっ、いいよ、これ勝ちじゃない。そこしかないところに出てきた。ほら、もう87分だから。こういうコンマ何秒の判断の差で成り立っているのがゴールですからね。よしよしよし、いいよ。考えると見事なゴールですよね。モーデスさん、あー痛い痛い痛い、これあるよ、あるよ、やばい。いや、ここまで競り合ってこの時間帯でゴールですよね。ロスタイムゼロ、ゲームを決定づける一本になるところですね。うまいうまいうまい、ちょ待って、くる、あ、やだやだ、よいしょー、なんで負けたやん、あぶなー、あぶねー、また負けたし。はい、ということで終わりました。まさかのクソ試合になりそうやったけど、まあ一応、まあ、まあ一応ね、ワンゴールでバルセロナ勝利。あぶねえ。まあこれはまあしょうがないよ、ね、いやバルセロナファンの皆さん本当申し訳ございません。もうこんなしょうもない試合を見せてしまってね。ラキティッチが決めてくれたという あ, ありそう、うん、ラキティッチが決めて、うん、進出決まるパターンありそう。実際今日なんかやりにくかったな、チームが合ってた、うん、かな、きっと。あ、まあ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 、点取りすぎてのクソ試合にならなくてよかったんちゃうかなと思って。どっちも嫌だね。言うたらどっちも嫌だ。まあまあまあ、本当は 2-1 ぐらいでね。まあまあ、そう、ちょうど競った試合みたいにしたいんだけど、ですけど、まあガチでやってますから。そうなんだね、うん、まあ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 、そこら辺は OK として。はい、ということで面白かったらチャンネル登録高評価お願いします。お願いします。まだまだね、いろんな、企画、なんかウィーレとかのね、新しいやつ欲しいよね。あ、欲しい欲しい、ウィーレもしたい。なんか見たくちゃ、なんかして欲しいやつあればお願いします。はい、バイバイ。Thank you.